ちは、今回は焚き火どんどん MP200 の組み立て方の説明をしていきたいと思います。はい、こちら届いた状態となっております。ではテスト内容を確認していきましょう。安全のため手袋の着用をお願いします。落ち葉ロストル、蓋、取扱説明書です。組み付け用のボルト、ドラム、U 字ロストル、セット内容は以上となります。では組み立てていきましょう。まずドラム上部に穴がたくさん開いてる方がドラム A、 開いてない方がドラム B で、 B の上に A をかぶせるように重ね合わせます。この時上下方向に気をつけてください。で穴が片面1,2,3,4,5箇所付属品のボルトナットで結束していきます。はい、組み上がりました。それでは次には十字ロストルをさしていきたいと思います。一番下の穴、ここにで、次に落ち葉ロストル、落ち葉ロストルを入れます。この出っ張りがある方をこの穴に通すので、この向きに入れてください。はい。はい。下の U 字ロストルに重ねるように落ち葉ロストルを設置します。で、こちらの長い穴に棒が出るので左右に動かすことができます。もう1本の方の U 字ロストルを刺します。投入物の量によって高さが2つ調整できるんで、お好みの方に刺してください。以上で完成です。組み上がったので、使用前の注意事項を簡単に説明したいと思います。まず割と重量物なので、設置場所への移動の際は U 字ロストルの端を2人で持って持ち上げて移動してください。あと実際使用する際は2メーター以内には可燃物と燃えやすいものは近づけないようにしてください。以上です。今回は組み立て動画ということでここまでになります。使用方法に関しては以前上げた動画の方を参考にして使用してください。
またご不明な点は当社にご連絡ご相談ください。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、こちら今ツイーツちょ待ってよ本当にマジか。